こんばんは。本日は面接の機会をいただき、どうもありがとうございます。はじめまして。私の名前はレフィトゥイマリスカと申します。レフィと呼ばれています。インドネシアの中部ジャワの空県市に住んでいます。今年は22歳です。家族は5人います。両親と姉と弟と私です。趣味はジョギングをすることです。一生懸命頑張りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。1番、日本語どれくらい勉強していますか？去年の9月から今まで10ヶ月くらい日本語を勉強しています。過去はいる前に何をしますか？レストランで働きました。どこで日本語を勉強していますか？あかりがこで日本語を勉強しています。誰と日本語を勉強していますか？先生と友達と日本語を勉強しています。面接の練習しますか？いえ、面接を練習しません。でも、先生と友達と会話を練習します。日本語はどうと思いますか？日本語は難しいですが楽しいです。難しいのはたくさん漢字を覚えます。楽しいのは日本語が話せます。1週間に何回日本語を勉強していますか？1週間に7回日本語を勉強しています。そして月曜日から金曜日まで学校で日本語を勉強しています。土曜日と日曜日に家で日本語を勉強しています。何時から何時までですか？朝8時から午後3時まで学校で日本語を勉強しています。そして午後8時から午後10時まで家で日本語を勉強しています。仕事の経験がありますか？はい、あります。私はカルトソロにレストランで2023年から2025年まで店員の仕事をしました。どんな仕事ですか？例えば、掃除して、皿を洗って、飲み物を作ります。仕事はどうと思いますか？仕事は難しいですが楽しいです。難しいのは忙しい時はお客様に送って大変です。楽しいのはお客様に喜んでもらえることが楽しいです。なぜ辞めましたか？契約が終わりましたから、だから仕事を辞めました。そして日本で働くために日本語を勉強しています。すみません、さそ様。1年間で何回宿泊できますか？はい、私から以上です。失礼します。どうもありがとうございます。